3兆6000億円の新たな予算をやるのに負担がないというからおかしなことになるんじゃないでしょうか。国保は世帯で保険料を取るんだから3倍になるんでしょっていうのは当たり前の質問なんですよ。それがね、まやかしだって言ってんですよ。日本共産党の高橋千鶴子です。総理、簡潔にお答えをお願いいたします。最初に理念を一つだけ伺いたいと思います。子育て真っ最中の世帯への支援、子ども大綱に基づく子ども真ん中社会、そして若者応援、いずれも少子化対策に役立つとは思うし、関連してはいると思うんです。だけどそれぞれの独自の意義、目的があると思います。それはそれでよろしいでしょうか。つまり子どもを持たない家庭もあり、結婚しない若者もいる、LGBTQ などジェンダーの多様性がある、そうした人たちが生きづらい社会であってはならないと思いますが、総理も共有できますか。で、そのことを確認した上で、今度の法案の目的は少子化対策ですか。お願いします。加速化プランは、少子化対策として今後3年間で集中的に取り組む施策を取りまとめたものでありますが、子どもの貧困や虐待防止といった多様な支援ニーズの対応についても盛り込んでいます。昨年末、閣議決定した子ども未来戦略において、子どもたちがいかなる環境、家庭状況にあっても、分け隔てなく大切にされ、育まれ、笑顔で暮らせる社会の実現を図るとされているとおり、これらは少子化対策以外の意義や目的にも資するものであると考えています。今回の法案は、こうした加速化プランの実行のための中核になるものであると考えております。それぞれ以外の目的にも資すると、だから少子化が中心ということでよね、おっしゃってるのは。私、ちょっとずっとこれがもやもやしててね、だから子どもに対するいろんな施策、あるいは若者に対する施策、それぞれあるんだけれど、加速化プランに集中することで、予算とか国の方向がどうなるんだろうかって、そのことにずっと疑問を持っておりました。だとしたら、3倍頑張らなきゃいけないと、こういうことに単純に言うとなると思うんですね。それで次の質問に行きます。実質負担増はないと総理がおっしゃいました。私はそこに無理があると思うんです。支援金は明らかに負担増です。社会保障の歳出改革とは自己負担増の側面もある。これはすで、に内閣官房が私の質問に対して答えています。むしろ3兆6000億円の新たな予算をやるのに負担がないというからおかしなことになるんじゃないでしょうか。そもそも国の存続に関わる大事な問題だから、それなりに負担をしてもらいますとなぜ堂々と言えないのか。子育て予算倍増という目標があって、その差し引きから出てきた金額ありきなんじゃないですか。まず少子化の進行、これは危機的な状況にあり、この個々の個々人の結婚や子育ての希望の実現を阻む障壁を取り除いていくための総合的な対策として、必要な事業費を積み上げ 3.6 兆円の加速化プランを取りまとめました。これ予算額ありきというご指摘は当たらないと考えています。その上で、これ先ほども少し触れさせていただきましたが、新たな政策を掲げ、そのために歳出を増やすには増税か国債発行ではなく、既存の歳出の改革が重要であると考えています。既存の歳出を削る一方で、その削減した歳出の範囲内で新たな政策の支出に回す、こうしたことを行えば国民に新たな負担を求めないということになります。ただこれは抽象論で頑張りますというだけでは説得力がないわけであります。具体的なメルクマールを設けなければならない、そういうことで支援金の導入に社会保障負担率は上がらない、こういったことを示し、国民に新たな負担を求めないことの証としてお約束する、こういった制度を考えた次第であります。こうした支援金の仕組みについて国民の皆様にご理解いただけるよう、引き続き説明を尽くしてまいりたいと考えております。それがね、まやかしだって言ってんですよ。先ほど藤岡委員の質問に対してね、
国保は世帯で保険料を取るんだから、3倍になるんでしょっていうのは当たり前の質問なんですよ。そうですって言えばいいのに、なんで言えないの。これ18歳未満はね、均等割のことがあるから、若干ね、少ないですって、それ説明すればいいだけの話なんですよ。それをなんで言えないのかと、レアケースだからと、400万の人は1割しかいませんと、それより上の人は 0.数%しかいませんって、そういうふうに言うから、逆に言うとね、じゃあ、ここの資料で、今日配ってる資料の1枚目に言ってるようにね、全体の所得が低い人が圧倒的に多い国保の平均、全体で割った平均と、被用者保険の平均と比べて、国保の方が支援金安いよねなんて言うと、何の意味もないんですよ。何の意味もありません、そういう比べ方は。それに対してね、いやいや、社会保障の、歳出改革とセットだから大丈夫って、じゃあ国保のそういう人たちに対する、相対する社会保障の充実があるのかと。そこはないでしょうが、そこもね、証明をしないでね、抽象的な議論ではないなどということは断じて認められないと思います。11日の委員会で、この市町村国保の年収ごとの支援金の見込み額が示されました。あくまでも機械的な計算というお断りを入れた上でのことですが、資料の2に、これまで子ども家庭庁が示した数字で単純比較をしております。例えば、年収200万円の会社員だと350円、国保では250円と、で、800万円だと会社員は1350円に対して、国保は1100円と。で、まあ、もちろん先ほど来議論があったように、国保の場合は3人世帯だとすれば約3倍という計算になるから、そもそも高いよねっていう話はあるわけですが、今、一人でまず比較をしてですね、同じ収入の、今言った2つの収入の比較で、それぞれ本来の医療保険料の平均額がいくらになるか、お答えください。お答え申し上げます。夫婦と子どもお一人の3人世帯、それで夫の給与収入のみという前提を置かせていただきまして、まず、これ、機械的な計算になりますけれども、国民健康保険料につきましては、令和3年度の全国平均の料率などを用いまして、機械的に試算を行いました場合、年収200万円の場合の1人当たり保険料額は月額約 0.5 万円となりまして、年収800万円の場合の1人当たり保険料額は月額約 1.9 万円となるというところでございます。両方。それで、被用者保険の保険料についてでございますけれども、はい、こちらにつきましては、令和6年度の協会憲法の全国平均の保険料率 10% を用いて、機械的に試算を行いました場合、被保険者1人当たり、年収200万円の場合は月額約 0.9 万円でございまして、年収800万円の場合ですと、月額約 3.4 万円となるというところでございます。今ね、分かりにくかったと思うんですが、後から言ったのと、0点と5万円なのという表現をしましたので、200万円の場合はね、国保が5000円に対して、費用者が9000円とおっしゃったんだと思うんですが、これ、保険料がね、その費用者の方が高いように見受けられるんですけれども、最初に一人で比較するって言ったときに、やっぱりこれ、単身で比較する、3人世帯だったら3人で比較する、そうじゃなかったらフェアじゃないんじゃありませんか、私はそういうことを事前に言ってありますけれど。失礼いたしました。夫婦とお子さん、1人の、3人世帯での家庭ということでお答えをするということで伺っておりまして、そのようにお答えしたものでございます。そういうご指摘から補足をして申し上げさせていただきますと、先ほどの、国民健康保険料のこの機械的な試算、これ、1人当たりの保険料額で申し上げさせていただきましたけれども、これ、3人の世帯でいらっしゃるということで、世帯当たりで申し上げますと、年収200万円の場合は約 1.6 万円、年収800万円の場合は約 5.8 万円というところでございます。はい、これではっきりしたと思います。国保の方が高いということであります。それで総理に対して指摘したことを、今度は大臣に質問します。で、大臣もね、繰り返し、国保加入者の9割が、
まあ、400万未満なんだということを繰り返しおっしゃいました。ですから、比較するときにね、まあ、800万円以上の加入者なんて、まあ、極めて少ないわけで、そこでこう比較してもうまくないよっていうふうにおっしゃったんですね。で、それは、まあ、言ってみれば私が言いたいセリフって話なんですよ。で、1枚目の資料はね、赤字の部分は、まあ、ちょっと今回新しく追加した部分見ないで、比較をしているときにね、やっぱり単純に1人で割った額で比較しているわけなんです。所得階層を無視して。そうすると、当然ながら、所得の低い人たちの集まりの平均額と、ね、被用者保険の所得が国王に比べたらかなりある人たちの平均額と比べたら、当然、支援金は国保の方が少ないってなっちゃうわけで、でもそれを単純に少ないって言ってはいけないと思いますが、いかがですか。はい、国保の方が加入者の所得が低いとのご指摘だと思います。それはその通りでありますので、単純に少ないと申し上げるものではございませんけれども、まあ、そういったこともありまして、国保については公費を大きく投入させていただきまして、1人当たり、加入者1人当たりで言えば、平均的に言うと、被用者のケースで500円月額に対して、国保の場合は400円というふうになっているということでございます。はい、後ろ半分言う必要ない話ですよ。それ分かりきったことを言わないでください。単純に比較してね、少ない少ないっていう人がいるからなんですよ。それははっきりさせたかっただけなんです。余計なことを言わないでください。それで、憲法組合、組合憲法もね、解散などが続いております。直近3年間で解散、どのようになっているでしょうか。お答え申し上げます。健康保険組合の直近3年間の解散の状況でございますけれども、令和3年度は5組合、これは全組合に対する割合が約 0.4% でございます。令和4年度におきましては2組合、約 0.1%、令和5年度におきましては3組合、約 0.2% となっているところでございます。健保組合が解散すれば、まあ、協会憲法に加入するわけですね。で、資料の丸3を見ていただきたいんですね。で、これ、比較、各保険のと比較をしております。で、健保組合っていうのは、組合憲法っていうのはね、大体比較的規模の大きい企業の組合なわけです。ですから、加入年齢も平均 35.7 歳、現役世代であります。1人当たりの平均所得が237万円で、かなり違いますよね。で、ですから国費も731億円ということで、市町村国保や後期高齢者、あるいは中小企業の多い協会憲法に比べても少ない、こういうふうにこうなってるわけなんです。ただ、今ね、保険料収入の 44% が高齢者医療への拠出金などを占めるっていうことで、参考人からもね、指摘をされてきました。保険者の自治ということがあるんじゃないかっていうことが指摘されてきたし、今、赤字がね、かなり増えているということも聞いています。8割という数字も聞いていますけれども、そういう意味ではね、被用者、保険全体も厳しくなっている、それは認識あるでしょうか、一言で。医療費全体が伸びていく中で、保険料とも上昇する傾向にあるという状況でございます。はい、そうなんです。国保が本当に厳しいと言っているんですが、同時にね、被用者保険もこのような状況だという中での、支援金をね、一律という形で押し付けてくるということに対して、やっぱり問題があるんじゃないかと言わざるを得ないと思うんですね。で、国保に戻りますけれど、資料の丸5を見ていただきたいと思います。で、この網掛けのところは無職です。令和4年度でいうと 45.3%。で、ここには出てこないんですが、2割が無収入になっています。で、白いところ、3割以上を占めるのが被用者です。で、被用者といっても、事業主の都合で被用者保険の世界から移ってきた人もいて、被用者保険に比べれば所得も小さいです。で、最もね、被用者の中で多い層って見ると、300万から350万、まあ、その程度なんですね。だけども、何しろ無職だとか、無収入の人が多い中では、一定の、支えている層になってるわけなんです。そこで厚労省に2つ質問します。政府は被用者を
社会保険に移行させていくという方針だと思いますが、伺います。それから本来はそうあるべきだと思うんです。被用者なんだから被用者保険と。でも今話したように無職、無収入の人が多いなど、国保はね、非常に脆弱になっていて、ここが抜けるとね、かなり厳しくなっていくっていうのが、まあ、現実としてはあるんですが、その国保の問題をどう見ているのか伺います。お答え申し上げます。被用者保険の適用拡大につきましては、働く方々がその働き方や勤務先の企業規模、業種、あるいは年齢や性別にかかわらず、ふさわしい社会保障を享受できるようにするとともに、まあ、雇用の在り方に対して中立な社会保障制度としていくという観点から、まあ、平成28年10月以降、短時間労働者への被用者保険の適用拡大を進めているところでございます。で、ご指摘ございましたように、近年、国保 その世帯主の方の職業として、被用者は約3割を占めてございまして、被用者保険の適用拡大により、被用者保険に移行される方もおられるというふうに考えてございます。他方、国民健康保険制度についてでございますけれども、これは被保険者の方の年齢構成が高い、また所得水準の低い被保険者の方が多いといった構造的な課題があるということでございまして、こうした課題を踏まえまして、これまで給付費の約5割を公費負担とすることに加えまして、その低所得者の方への保険料軽減制度、これを設けるなど、公費を他の制度より手厚く投入するなどの措置を講じてまいりました。平成30年の制度改革におきましても、低所得対策の拡充など、毎年約3400億円の財政支援を行って、財政基盤を大幅に拡充するなどの措置を講じてきたところでございます。現在、次期年金制度改正に向けまして、被用者保険のさらなる適用拡大などの制度の見直しについて、議論を行っているところでございます。社会保障審議会、医療保険部会などにおきましてですね、今後、国保の保険者の方も含めた、関係者のご意見も伺いながら、丁寧に議論してまいりたいというふうに考えてございます。で、資料の4を見ていただきたいんですね。で、これは都道府県別の平均所得と平均課税標準額および保険料の一覧です。で、赤線引いてますが、全国のは1世帯当たり142万5千円、これ、横を見ていくと、1世帯当たりの保険料は13万8367円と、だから国保って本当に高いんですよ、13万ちょっと、10万ちょっとのね、収入で、月々1万3千円のね、保険料っていうのは、1万3000円強の保険料というのはあまりにも高いんですよ。そして、私の住む青森県は、もともと県民所得がワーストに近いということで、これ、大変厳しくて、108万4000円に対して、1万3000円、あれ、違うな、13万1558円の保険料であると。そして、課税標準額に対する調停額の割合が、全国12.7% に対して、青森県は 17.4% と、非常に高い、つまり所得の、東京もね、線引いてありますけれど、所得の低い地域ほど、もちろんこれ、市町村に分けるとまたいろいろ違いますが、低い地域ほど負担が重くなる、それが残念ながら国保の特性でもあると思うんですね。そして保険者同士の比較でも、今見てきたように、もともとの格差があります。それに上乗せすることで、どうしても格差が広がることになるんです。だから支援金を社会保険料から徴収するのはやめるべきではないか、大臣に伺います。お答え申し上げます。医療保険料につきましては、応能負担を中心としつつ、低所得者への一定の負担軽減措置を講ずることにより、逆進性に配慮した制度としてございます。支援金は医療保険料と合わせて徴収をするものでありまして、付加方法も基本的には医療保険制度に準じた取り扱いになりますが、低所得者への一定の負担軽減措置等を講ずることなどを通じまして、負担能力に応じた仕組みとすることとしております。支援金は子育て世帯への経済的支援の充実等に充てるものでございまして、また歳出改革による負担軽減効果の範囲内で構築をするものであり、実質的な負担が生じるものではなく、負担能力に応じた拠出をお願いしていくこととなりますが、負担能力がある方は、そうした軽減効果も大きくなることから、格差が広がるというふうにはならないものと考えてございます。もう一回聞きますけれど、今ね、各県の数字を
出して質問しました。国保の特性ということ、つまり保険料の世界で支援金を抜きにしてね、保険料の世界で比べても明らかに格差がありますよねと、そのことをちゃんとお認めになりますか。熊木子ども家庭庁長。なんで大臣に答えないの。午前中にもご議論あったかと思いますが、自治体によって市町村の国保の決め方さまざまでございますので、一概に言えない部分がございます。先生お示しになられた表は県都道府県ごとの、保険料の額が所得に対してどれぐらいの割合かということでございますが、一定程度これ医療費の違いが入っているか入っていないか、通常ですと入っているんじゃないかというふうに思いますので、そういった面も含んだ上でのこのさまざまな数字になっていると思いますので、その面も含めまして一概に申し上げることは難しいのではないかというふうに思います。何を聞いてもね、それぞれが決めることだからわからないっておっしゃるわけですよ。そのくせ負担増にはならないとか、格差を広げることにはならないって、何の根拠もないということになりませんか。私はそういうふうにおっしゃるから、自分の試算ではなく、厚労省の出している試算を使って、試算じゃないです、実態です、を使って質問しました。それも認めないで、皆さんが言ってる負担じゃないとか、格差にならないなんてことは、絶対に言えないですよ。違いますか。お答えを申し上げます。医療保険料に準じた徴収、付加徴収のルートを考えてございます。医療保険料、これを、歳出改革でもって、支援金として頂戴をしていく、その幅の分だけしっかり歳出改革を行って、しかもその付加徴収は医療保険料と同じ、準じた方式でやっていくことになりますので、支援金を頂戴する分だけ、負担の方も削減をされると、それは個人個人、どの医療保険制度に入っている方々も基本的には同じ同様だと言えるというふうに考えてございますので、実質的な負担が生じないというところをご検討を留意をいただければというふうに思います。私が言ってるのは、大臣が今お答えになったように、それぞれの医療保険の両立の出し方にのっとって支援金を載せていくんだっておっしゃったんです。だから、もともとの制度が格差があるんだから、それに乗っかったら同じでしょって、それは当然じゃないですか。違いますか。お答えを申し上げます。支援金は子育て世帯への経済的支援の充実等に充てるものであり、また先ほど申し上げた歳出改革による負担軽減効果の範囲内で構築するものであるとともにですね、負担能力に応じた拠出をお願いをしてまいります。負担能力がある方はそうした軽減効果も大きくなることから、格差が支援金によって広がるというご指摘は当たるものではないと考えております。周りの方がおっしゃってくださっているので、格差があるのはちゃんと認めるってところからスタートしないと、それに乗っけるからダメなんだって何度も言ってるじゃないですか。で、私本当に先ほどの皆さんの質疑聞いてて思い出したんですが、大臣の地元の鶴岡市がね、合併したときにものすごい面積の広い市になったんですよ。だけど鶴岡市に比べて周辺の町村っていうのはどうしても医療のインフラが少ないですので、国保料が 1.5 倍になっちゃったんです。市になったという、それだけで。やっぱりね、国保ってそういうもんなんですよ。それ今都道府県に一つにして、でなるべく保険料一緒にしろってそういう指導をしてるわけ。だから格差をもう広げてるっていうよりは見逃してるということを言わなきゃいけない。だからそこに乗っける支援金はダメなんだということを重ねて指摘をして終わります。